高品質、しかも安い武士蔵。お疲れ様でした。ありがとうございました。まずフルネームと学年を教えてください。高校3年の土方です。いかがでしょうか、学年をやるにあたってどんなことを考えてやるんですか。そうですね、まあ自分たちの学年はこう高校1年生で入ってきたときに神奈川県では1年生だけの大会があるんですけど、まあ、そこではちょっと2回戦負けっていうちょっと悔しい思いをしてきて、で、まあ、部員の中にも関東大会だったりとか全国中学校大会だったりとかこう出場してその実績を持ってやっぱ高校に入ってきた部員っていうのが一人もいなくて、そういう中でやっぱり、まあ、自分たちは全国をしっかり目指していきたいっていう気持ちがあったので、まあ、キャプテンとしてこう部の雰囲気もちょっと明るく楽しく、その中で厳しい練習がしっかりできたらなと思って、まあ、しっかりと取り組んでいます。はい、ご自身の出身、はい、中学校はどこを上位なの。出身の中学校は東京の田無第一中学校というところで、道場は、父が経営している愛好館道場というところで、2歳から昨日始めさせてもらいました。これまでの高校までの実績というとどんなものが土方選手はありますか。そうですね、まあ、高校までの実績というのは本当に、まあ、さっき言った通り全然なくて、まあ、東京の都大会でも、まあ、よくてベスト8に入れるか入れないかそのぐらいで、まあ、やっぱりそういう中で入ってきて、まあ、渡辺先生にいろいろとご指導していただいて本当に、まあ、自分でも成長できるかなと思ってます。なぜこの高校学園進学したいなと思ったんでしょうか。はい、自分は兄が東光学園出身 で、まあ、小さい頃からこう東光学園の剣道をよく試合行ったりとかして見てて、もうそのまっすぐな剣道でこう勝ち負け、もちろん勝ち負けにもこだわってるんですけど、その形というか本当にみんな皆さん本当先輩方の姿勢を見て、あ、ここで剣道学びたいなと思って入学させていただきました。まあ、どうしておっしゃってた通り、やっぱり成長はできてるという実感はありますか。そうですね、本当にもう、まあ、入ったばっかりの時は本当に何も分からず、剣道に関しても試合の技術とか本当になかったですし、基本打ちが、まあ、ちょっとできる初心者よりちょっと強いかなぐらいのレベルだったと思うんですけど、まあ、その中本当に渡辺先生にたくさん教えていただいて、でもうやっぱり東光学園の稽古は短い時間の中でどれだけ考えてできるかっていうところで、自分自身本当に考えて稽古してきた結果でこの全国選抜大会で出たなっていう印象です。